それでは客席の皆様、お待たせいたしました。今日のコンサートの締めといたしまして、また最後に2曲この会場全体で大合唱したいと思います。第2部の出演者の皆様はどうぞステージにお上がりください。はい、お揃いになりましたでしょうか。はい、中学校や小学校で使う教科書や合唱曲集にも載っていて、必ず一度は歌ったことのある曲だと思います。それでは客席の皆様もご一緒にどうぞ翼をください。ありがとうございました。